はい、体がくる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 と動きます。ベルビーまた今度も一度なるほどなるほど、はい、待ってます。チャンスを待ってます。重岡バットから左、今猫だましみたいなことやりましたね。なんかいろいろありますね。ポーンとグローブを合わせてから打ち込んできました。大相撲でね、猫だましにはありますけれども、左からストレートでやっぱりこうブロックが内になるんで、ただフックも有効なんですよ。下を見せます。狙いは上なのか。上に来ました。あれですよね、やっぱり野球でいうと対角線のボールを見せといて勝負球全くの対角線逆に行ったりとか、そういうことはボクシングでも行っています。上手にブロックします。メルビーは本当表情が変わらないですよね。そうですね。また詰めてきます。まだ両選手ともダウンはありません。右ストレート。なんでまだパンチの威力もあるんで、最後見せて、このがいる、絶対いますね。でも可能性はあります。可能性はあります。ダウン取って全部取れば2対1。ダウンが必要ですね。高梨さん、青しれと言いました。ボールクリターン、ブロックリターン、なるほどね。この作戦どうでしょう。まあリターンの後でいい感じが出ました。ちょっとぐらつきました。打ってくるんで、そのなるほど、内割りをすぐ狙うところですね。体を探ります。さあ、ベルビーはそれをどうかわして右ちょっと測ってみます。高梨さん、その前のラウンドでは瀬古が足を使いなさいという試合に入ります。その後狙ってますね。ボディ慣れます。強いパンチが入り始めています。いい感じになってきました。重岡のこのボディも多分打ってれば当たると思うんですよ。ジェルサレムいつ来るか。チャンス。入り込んできました。勇気持ってリターンですね。やっぱね、リターンを出すのですね。ポイントは明らかにリードされています。ただ追いつけないポイント差ではありません。しかしダウンが必要。入りました。今みたいな。これブロック。さあ、ハンディです。クリアス。狙ってます。雄大。ポイント。あるチャンス。なるほど。相手の攻撃。すり上がりの本人はこう言ってたんですよ。終盤 KO で勝負がつくなら自分ですと。中盤から後半にかけて自分のがいいはずです。あいつは前半はいいんだけども後半は俺のリターン欲しいですね。基本ナイス。2つ。それの気の強さ、これも一つの特徴です。重岡雄大。形が出ますね。ちょっとですね。提供はさほどない程度でしょう。ちょっとリズムを作ろうとしている。速いパンツを見せたところで動きです。落ちる距離は非常に良かったという話をしています。そしてですね、下から上に行くよりも上から下に行きなさいと、そういった指示が出ています。そうですか。上から来ましたね。そしてまた引っ掛かるような打ち方。さらに連打。一瞬でありますが止まりました。ベルビー。リズムを変えようとしています。さあ、タイミングを測ります。戦います。つけます。重岡から
しました。休憩させんな。休憩させるなと言ってますね。そうですね。あと決めて。今の。惜しい。市場地ストラック。突っ込んできた。右を引っ掛けます。何気なくストレートになりますよね。タイミングからジャブみたいな。そう。なるほどなるほど。ただそれがストレートなんでね。はい。リズムを刻んで。追いかけます。エレメント狙ってました。重岡。打ち合いで持ち込みたい。セット打ち合い見直します。もう一回一から。エレメント連れてくる。カウンター取れるか重岡。ジャブから。隙は見出せるか。打ち落としてきました。構え方変えるんですよね。グローブを前にしたり、ああいうピーカーしたり。結構変幻自在ですよね。大きな変化じゃないんですけれども、ぐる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 細かく変えています。まもなくこのラウンド終わります。表情もいい目をしていました。あと2ラウンドです。ダウン以上が必要です。重岡。いい感じのリズムを刻みます。先ほども結構動いてますね。重岡も踏み込み早いんですけどね。普通の選手と見ると。タイミングを左から右のグローブを叩きます。重岡の後でジャブ代わりの右ストレート。後でちょっと出ていくのも集中するんですが。行きました。もう一回行きます。重岡。ちょっと当たんないもんなんだな。そうですね。当てさせないということなんですか。お互い。おお、これはどうでしょう。重岡。テレビが左右近づいていきます。重岡。叩かせます。安全運転できるんだよ。さあ、できるだけここでインパクトを残したい。全て置きたい。重岡。残り1分です。もうこのクランチもある程度ね、優位保って離れておきたいところです。もらっていません。引き立ててきます。リズムを変えます。前を変えました。重岡。入ってくるところは左。これは抜けていって、寄ってきますね。生まれてそうです。まもなく決着で終了しました。どっちだ。読まれちゃった。打ち合いですよ。やっぱ打ち合いの中でどっか隙を自然と出るところを待つ。さあ、ラストラウンドです。打ち合いが必要です。重岡、追いかける立場になりました。今回はチャレンジャー、前回は王者でした。重岡、1年ぶりの差を持ってきました。しかし、この見えない右、素晴らしい右によって、ペースを徐々に作り始めています。チャンピオン、ここまで近づくんで、ここからですね。合わしにくいんですよね。もう同時に合わさないといけない。なるほど、なるほど。これ左合わせました。右は空振りました。もう一回入ってきます。入ってきます。中西さん、青コーナーサイドは、チャンピオンは休んでいるというふうな話をしています。相手の内割りを狙い、そしてタイミングが大事、強気でいけというふうに送り出していました。内割り、タイミング大事。とにかくダウンが必要です。ダウンは取らないとダメですね、最近。これはもうそこで打ち倒さなければいけません。KO勝利しかありません。話がまた出てきましたね。そうですね。めちゃくちゃいいですね、今の。あのタイミングだったらワンチャンありますよ。出してきます。ベルビー。重岡。
もう行くしかない。もうたまに飛び込んでくるところを本当にそこですね。ここでそこでしまいます。ここでそこでしまいます。しょうがない行くしかない。おお、左から右ストレート。おお、それはプッシュです。踏みとどまりました。あそこで切られたら時間が損します。抑え込まれます。いろんなあの手この手。ベルビー。ストップかかってないんで。はい。ポイントがもうしっかりと分かってるわけですもんね。左から右空振り。残り10秒。あと1回攻撃です。最高に近いボクシングを見せたかと思いますが、ジェルサレムにとって1年ぶりの再戦でした。その間にジェルサレムは一度防衛に成功して、重岡雄大は再戦に成功しています。そして対戦しました今回のこの愛知県は常滑市。119対109。ジャッジタウントブルームサムラン116対112。ジャッジジョセフ・グリウッド118対110。以上3対0をもちまして勝者